こだよ。あの子、三型フォロー用デモリッシャーグレーテルの信号はこの近くから来ている。プロ騎士に先導してもらう必要があるな。グレース、デモリッシャーの特徴を教えてやれ。あの子は真面目な頑張り屋さんさ。小さい頃のおちびちゃんも同じくらい可愛かったな。おい、それで誰がわかるっつんだよ。はいはい、普通の人にもわかるように言うとだね。あの子は地下道を掘るための機械さ。他の仕事にも対応できるよう建築物の解体ができるチェーンソーも完備しているんだ。論理コアを更新すればもっとできる子になってくれると信じていたのに、それがまさか家出してしまうなんて。お前がしつこく更新しようとしたからだろ。パソコンの自動更新ばりにうぜえからな、それ。君も変わったね、そんなことを言うようになって。ああ、小さい頃はあんなに可愛かったのに。子供が大きくなる過程で急に反抗的になるのはよくあることだろう。デモリッシャーにもついにその時が来たというだけじゃ。そんなのダメだよ。ん？私の可愛い可愛い子供たちがやりたい放題の反抗期モンスターになるなんて絶対にダメだ。深夜に暴走族の集会に行ったり、わざと機体に傷を作ったり、剥がせない巨大ステッカーを貼ったり、違法混合エーテル燃料に手を出したり、9分目のアニメを真似して他の機械と合体なんてしようものなら。落ち着いてグレースさん、相手はまだ子供なんだから。取り返しのつかないことをする前にあの子たちを見つけないと。プロ騎士、先を急ごう。大型機械の放送信号を探知しました。位置情報を同期中。ずいぶん強力な信号だけど、一体何をしているんだ。すぐ確認しに行かないと。役立つならもっと用意しとくべきだったよ。
落ちべちゃん。了解は違う。はっ。よっちゃあ。いや。でも、どうやって近づけばいいんだろう。最適な探索ルートを当該エリアを迂回する必要があります。社長、行くぞ。
が変わってだ。エリア情報を同期中。プロキシ、これが最適？ごめん、だけどこれは不可抗力だ。こいつ、なるべく相手にしない方がいい。この先に安全なエリアがある。そっちに行こう。追っ手は阻めたか？ああ、しばらくは安全だ。それでどうやってここから出ようか。私にいい考えがあるよ。いい考え？みんな耳を塞いで、なるべく離れて。爆発で飛ぶなんざ危ねえことしやがって。まあまあ、肩の力を抜いて。全部計算通りだからさ。それにほら、目標の近くまで来れただろ。ったく、次は無茶なことすんじゃねえぞ。女の子の声、あそこだ。わかってるわよ。マッシロ君との仲を引き裂く気でしょ。デモリッシャー、会わないうちに一発の乙女になって。グレース、おい、落ち着け。だがマッシロ君とは白いのか。まさかあの作りかけのビルか。作りかけです。マシロ君と一緒に添い遂げる。だから今取り切りなさいよ。デモリッシャー、君が恋人を守るためにこれほど凄まじいパワーを発揮するなんて。うっとりしてる場合かよ。今はあいつを連れ戻すのに集中しろ。ご安全に。消えろ。変わって。やだ、乱暴な人が嫌い。すっごく痛かったんだから。やつはじきにバテるぞ。もうひと踏ん張りだ。おりゃ、それ。はっはー、こっちのね。
っとっと、よいしょ、完全燃焼、爆破試験、今日の先立ち入り禁止。まずいな、戦いの音を聞きつけてエーテリアスが集まってきたぞ。やだ、アシロ君から降りてよ、バッチリ手で彼に触らないで、あっち行ってよ、これ以上失礼なことされたら私めった切りにしてやっからな、カビの生えたカストラだ。急に表現しやがった、驚いた、これが恋する乙女のパワーってやつ。 1.4 トンのチェーンソーぶん回してエーテルと電気のハイブリッドで動く乙女がどこにいいんだよ。待ってくれデモリッシャーさん、そっちは。ごめんね、マシオ君、私ってば取り乱しちゃって。さっきの一撃で体力壁が壊れたか。そんな、マシロ君、全部私のせいだ。自分を責める必要はないさ、むしろ私は君におめでとうと言いたいくらいだよ。おいグレース、自分が今何を言ってるかちゃんと分かってるのか。しまった、グレースはメカには強いが恋愛は経験ゼロのド素人なんだ。顔を上げて周りを見てごらん、マシロ君が君を抱きしめてるよ。これは建物にとって一生に一度しか交わせない抱擁さ。彼はそれを君に捧げた上、エーテリアスからも守ってくれた。素敵な恋人じゃない、君はビルを見る目があるね。大丈夫、これは永遠の別れじゃないさ、私たちがそうさせない。ほら一緒に帰ろう、みんなで力を合わせて新たな土地にマシロ君を立て直そう。リン、お帰り。お仕事お疲れ様。さっき白銀重工から連絡が来た。今から見つけた2台の知能重機を点検するそうだ。最後のパイルドライバーはベンさんが位置を特定したら DM で知らせてくれる。パイルドライバーを見つけるのも時間の問題という感じだね。ただ今すぐ結果が出るというわけでもない。待ってる間、君は君で何かやることを見つけて暇を潰しておいたらいいんじゃないかな。